小賀野道常。小賀野道常は、江戸時代後期の公卿、明治、大正時代の家族、政治家、公爵、貴族院議員、元老院議官、宮中顧問官、捜査都市両総裁、東京府知事などを歴任。和歌や書道、謡曲、歌詞などに寛容な趣味人としても知られた。京都出身。内大臣、小賀野健通の長男。母は、後藤権中の娘の松島。嘉永元年、従5位下。嘉永2年、15位上。嘉永3年、正5位下。嘉永4年、14位下。嘉永5年、14位上。侍従。嘉永6年、正4位下。安政元年、元服。左近衛健少将。安政2年、五選考に、左少将は孫として参加。安政4年、右近衛健中将。安政5年、十三位。安政6年、正蔵くらい。万延元年、東華外弁。慶応3年、県中納言。明治元年1月、明治新政府参与。2月、県大納言、大和国鎮部総督となる。7月、東北遊撃軍将。8月、海路越後国に赴き、奥羽鎮部総正を助け、転戦して、鶴岡に至り、東北平定。11月、東京に凱旋。三等陸軍省。明治2年3月、函館軍の内地侵入を防ぐため鎮部総督として仙台に至り、僧正を鎮定。7月、陸軍少将。11月、兵部少輔。その後、元老院議官などを歴任。明治17年、公爵。明治23年10月20日、蛇行官志功となる。その後、宮中顧問官や東京府知事、捜査都市両総裁などを歴任。明治36年6月、11位。1908年12月11日、再び蛇行官志功となる。大正14年1月10日没。享年84。ありがとうございます。